大雨や台風のシーズンを前に伊東市の職員が避難所を設営する訓練を行いました。伊東市立伊東小学校の体育館で昨日行われた訓練は、風水害が起きたとき避難所を円滑に運営することを目的に伊東市の若手職員およそ30人が参加しました。参加者は健康な人と風邪などの症状がある体調不良者を分けて受け付け、それぞれのスペースに案内する手順などを一つ一つ確認しました。参加した職員は、市民は相当心配な気持ちで避難所に来ると思うので、こちらが慌てないようにしたいと話していました。